しゃみ出る瞬間に、上唇舐めるとくしゃみってガチ。俺でも人のくしゃみは止めんのマジうまいよ。いや、これマジで必勝法なんやけど、特別に伝授するわ。くしゃみしたい奴らってさ、これ初期微動みたいなやつするやん。わかる？こういうやつ。ね、このなんかさ、こういう初期微動に入るやん。でもその時に、向こうがムズムズしと500倍の顔でムズムズするとこうやって。したら、止まる。マジマジマジ。やってみ？この友達に。もう絶対止まるけん。もうなんかめっちゃ、みたいな顔したら、もうマジで向こう、ああ、みたいになる。うぜえ、みたいな。マジで止めれる。くーそうまいよ、俺。マジで。くっそうまい。俺にしか使えん能力と思っとうけど、もしかしたら、やっぱコツ教えたらみんなできるようになるかもしれない。